もし宇宙でくしゃみをしたらどうなるのか。宇宙服の中でくしゃみをするとマスクやバイザーに飛び散って視界が最悪になる。しかも吹けないからそのまま作業を続けるしかない。さらに無重力では鼻水やしぶきが空中に漂ってしまう。地上みたいに下に落ちないから粒がふわふわ浮いて機械に入り込む危険もある。そして一番の問題は強いくしゃみで体が押し返されること。無重力では力を入れた分だけ反動で体が動くから思わぬ方向にふわっと飛ばされることもあるんだ。宇宙ではくしゃみ一つが意外と危険になる。このチャンネルではそんな宇宙の不思議を紹介しています。面白いと思ったらぜひチャンネル登録を。